弱き者よ、何を背負う、強さの果てに何を望む、何のためにだ。俺の野望ゆえ、そして親友との約束のためだ。少子、痛みを感じろ、痛みを考え、痛みを受け取れ、痛みを知れ。哀れなり弱き者よ、それほど戦いによって前へ突き進むのが怖いのか。それではお前さん、人形と変わらん。お前に私は切れぬ。真実を教えよう。ここより世界に痛みを。神羅転生、何かしたのか。俺が憎いか、理由が必要か。俺が戦うんだ。戦いは喧嘩じゃねえぞ。そんなもん分かりきってんだろうが。この俺を誰だと思ってる。雑誌悟らせてやるよ、お前の努力と自信。知る必要はねえさ。何も言えぬ。罪ある者は裁かれるだろう。どんな理由があろうと、友達を傷つける奴は許さない。弱え奴は死に方も選べない。俺はまだ強くなれるんだ。強くなりたいな。何のために。恐怖は悪ではない。それは己の弱さを知るということだ。弱さを知れば人は強くも優しくもなれる。お前には足りないものがある。敵の意志をくじく、戦う意志を、立ち上がる意志を、抗う意志を。それを見た者はこの世界で一番の自由を手に入れた者だ。強くなりてえ。それで終わりか。まだ終わってねえ。くだらないことだ。まだ倒れねえか。俺は君を守る。チッ、言ってただろ、てめえに死なれちゃこっちも困るってよ。久しぶりじゃねえか。おお、相変わらず呆れるくらい脳みその緩い野郎だ。気をつけろってな。バカな、何者だ貴様。名前なんかねえよ。ガイ、楽しくやろうぜ。あんな思い上がるなよ。時間切れだ。諦めな。黙れ。そこまで死に急ぐか犬。全部全部てめえのせいか。こいつ、こいつを殺す、殺す。終わった？そいつは残念だったな。何のために。